たさっきの一覧の人たちですけど、こういう人たちが、百姓に会いなりたくって書いてありますんで、こっちへ来て百姓になりたいって言ってるんで、私がこう面倒見ますということなんですね。面白いのはここに親分に司祭りたくって書いてあって、親分というか人受け親分って書いてあるんですね。で最初この文書だけ勉強してる人だけだと親分って何だか分からない。これは犠牲的な親子関係になりますので、一番最初に話した大明神の鈴木家が私の祖先を親分子分の関係で面倒を見ていただくような責任者のことを言うんですね。だから親分に、この18人組の親分になったということで、トータルとして、何しが面倒、人受け願い人滝口権左衛門って書いてありますから、一人村下王の滝口さんですね、この18人組を面倒見るということで届け出たという文章になります。でしばらくしてからですね、これは今のやつの具体的な説明書きです。ここにも赤字が、この私の母方の塚越しと申すところへ、又兵衛まかり入りって書いてあります。星取沢へ作像まかり入りって書いてありますんで、肘が小沢へ旧衛門まかり入りって書いてあるんで、それぞれのうちが何年にどこに入ったかというのが、鈴木家、森林家、沢崎家、はこの時にこうやって地元に入植したということが分かる文書です。で、これがですね、森林作蔵さん、今は別な方なんですが、作蔵さんを名乗ってる方の、森林牧場をやってる方の古戦、我々の同級生のお父さんも作蔵さんを名乗ってましたが、そちらではなくて本家の方の代々の名前が作蔵だったんですね。で天保4年に、1833年に烏山領へですね、中山村に入ったって書いてあります。でそれからいろんなことをやってきて、この腰取りで、入って今日に至ってんだというようなことで、この腰取りではですね、自分の家の墓碑にですね、こういうご先祖さんの来歴を彫ってる家が何軒かあります。それによってもいつぐらいに来たのかということが分かりますし、先ほどの何軒かの塚越しに又兵衛と万蔵が入ったというのは、これ新宅と本宅で、弟の家に又兵衛さんが入ってるんで、この家は今高瀬という名字になっています。でこの旧右衛門さんが笹崎、この旧右衛門さんがわらじを脱がしてもらったのが私の祖母の実家の笹崎家ですね。で一人の上の方に何軒かのやはり家がありますし、これが下の名主の滝口権左衛門さんのお宅です。でこちら見ていきますと、入植した人の家がこう等間隔に点々点々こう並んでる景観が分かります。これが腰取沢の農家 の配置でございまして、現在はもうちょっと分家とかそれぞれ家で信託を出したりなんかしてるんで変わっていますが、現在のうちの中から私の聞き書きでもともと入った家はここですよというのが書いたのはこれですね。この六蔵さんというのは、これは私が小島さんの家がここかな、森林作蔵さんの家が。で北陸から来たっていうことの証明をですね、じゃあ文書でしかできないかっていうと、実は他にもとんでもないものが残ってたんです。とんでもないものってのは、民具研究をする私にとってはとんでもないものなんですが、これが塩屋病院 の離れを郷土資料館にしてた時代の大金 の資料館ですね、歴史民族資料館ですから、あのところにあった、もう潰れちゃった資料館ですが、あそこにこの森林作蔵さんが使った資料がですね、寄贈されてました。これ俵編みの重りです。カシの木でつるんつるんになったものなんですが、これは栃木県北関東地方の俵編みの重りの形とは全く違う北陸系の俵編みの重りの形なんです。栃木県のとか北関東の俵編みの重りはですね、牛乳瓶みたいな形で、ちょうどこんなような形で、この
こういうもの形がぶら下がるようになってるんですが、このこちらの方はですね、ちょうどみかんの房みたいな形で真ん中に穴を開けて使うときはこんなような形で、この写真どこで撮ったんだか忘れちゃったんですよね。一人じゃないんで、なんかこっちで撮ったような気がして、ちょっと昔のフィルムのとはまだ探す余裕がないんですいませんが、これはですからおそらく初代に入植した人がこっちで樫の木で作ったおもりなんですね。でこれは北陸のものと比べると軽いんです。ですから北陸から持ってきて、わざわざこんなもの持ってきませんから、こっちで作ったものだっていうのは、北陸はあの雪が濃いを編むんで、もう少し重りが重いんです、一個一個の。ですからこれはおそらく俵編みの重りなのかなというような形で、考えています。でこれは北陸地方に行くとどこでもこの形してますんで、民を研究することによっても人々の移住っていうことは学問としては抑えることができます。年月は年いつこういう人たちに来たかは分からなくても、使っている道具によってあのそういう列島の地域性っていうことを出すことができます。ですから歴史民俗資料館に古い道具なんか入れたってしょうがないんだって、よくあの資料館を作るとき反対するようなご意見を、県会議員の方でもそういうことを言って私は博物館のとき叱られたことありますが、とんでもないんです。やっぱりこういう生産の道具っていうのはやはり自分のこう出自に関わる、長らくこう伝えられてきたものですので、しっかりと地域性を反映するものの一つですので、なるべく捨てないで収集に努めるようにですね、皆さんもいろんなご意見をいただければと思います。これこそ正真正銘の北陸系の移民ですので、あの向こうの人たちが北関東にやってきた生の証拠ですね、古文書以外の生の証拠です。まあでもそのうちですね、今アメリカではあの余談ですが DNA バンクっていうのができてるそうです。で自分のこの血液をあの2万円もしないような金額で1万数千だから 何百ドルだか忘れましたけど、百何十ドルだかで、取ってですね、分析データを登録しておくと自分と一番近いあの一族っていうのがどの辺のアメリカだと何人いるかまで今は分かってしまうそうです。ですから我々もさて DNA を取っておくと、私の DNA はおそらくそういう意味では北陸の方の DNA が入ってて、あれ、あとは持ち方はモカですから、なんかナスと違うのかの人はっていうDNA でもう分かるようになるみたいですね。まあそういう時代になってくると、こういうミングの研究と合わせてもっと面白いことが分かる時代がやってくると思います。で、後半でございますが、第2部、これがあのシトリア紀の窯の分布図です。まず最初に鈴木窯というところに、ここで職人をしてた人が大宮久三郎さんという人ですね。大宮さんもこの鈴木窯にいて、用意をしていたと。そこに職人として斉藤栄三郎さんという人も笠間から来て働いていたというふうに言われています。で大宮さんはいつの日か独立して山一つ越えた腰取りの自分の家をこう確保してですね、これはあの稲宮さんの開墾と関係すると思うんですが、腰取りの一番奥のところの、まあ、今で言うと一番北の方ですね、そこに大宮の間を築いて、あとの人たちはこの南の沢に入ってきますので、大宮さんやっぱり一番最初ぐらいに入ってきたうちかなって気がするんですが、あの働いていた鈴木窯とも山道で降りていけばすぐのところに開業しています。そして、水上家の分家、だった私の同級の水上君の家なんですが、あの板橋の木下さんの先輩の家と村上、今度はこっちに村上さんの家があって、この辺がこの浄土真宗の移民の人たちの板橋に一番最初に入った一族のですね。水上家は本家の最初の分家なんですが、ここへ大宮さんからお嫁さんに来たんです。それで水上さん家は資本を出して鎌屋を始めた。だけど体があんまり丈夫じゃなかったようで長持ちはしなかったようです。でその頃今度はその人の名護さんが大宮家から小井さんのお嫁さんに行くことになります。
で、その小砂の釜を作ってたのが、実は鈴木家から順番を戻しますと、大宮さんと一緒に釜をやってた斎藤栄三郎さんが安政元年に小砂に連れてがれて、大金彦三郎さんという名主さんの指導のもとに烈公の殖産興業の夢を抱いて小砂に釜を作ってたんですね。その時小砂では釜を焼く職人がいないんで、一人の釜の鈴木釜の渡り職人だった斎藤栄三郎さんに目をつけて、その人を雇うんです。で、釜を成功させたんで、庄屋さんの藤田さんと養子縁組をして、いわゆる藤田の名前をもらったんで、それが今の小砂焼藤田釜の藤田真一さんのところのご先祖になるんです。で、そこへお嫁さんをもら、息子のお嫁さんにもらったのが大宮さんの娘、ちょうど木下先輩が花火をあげたところ、ああいう仕事をやってるわけですが、最後にそういう話が出てきます。第二部一人焼け小砂焼きと信州門と移民と書きました。斎藤栄三郎さん、これが鈴木窯の渡り職人で来てた人です。で、後の藤田半兵衛、小砂焼きの元になります。で、斎藤栄三郎さんはですね、自分が名主さんの養子になって、養子縁組して、釜屋さんを始めますので、かなり養業としては明治の時代になってから産業としては盛んになります。全国の内国産業博覧会なんかに大豆を出品したりして、賞状をもらったりなんていうようなことをしてますので、かなり、食産工業には実績になった方なんですが、その来歴が碑に刻んであります。砺波郡稲美町の出身だということ、笠間の獅子戸の釜場で修行をしてたということ、私行ってきて、ここ今磯部桃園っていう桃園になってました。まだ続いてました。で、安政元年に一人から小砂へ連れてがれて、藤田さんの庄屋窯というところで、まず築養したということで、安政2年に磁器焼きが完成したということで、一人村の大宮家と縁戚になって、います。で、直系は途絶えて、後で大宮さんの家から養子を回ってきますので、実際今の藤田さんの家は大宮家の血筋です、なんていうようなことを私が調べて、ご主人の藤田真一さんに話をしてるんですが、まあ、私の家と水上の家も回り回って親戚なもんですから、まあ、藤田さんちとうちも回り回って親戚だなって話をしながら、勝手なこと言って申し訳ないねなんて話をしながらですね、お料理なんで俺っちのこと詳しいんだなって言いながら、藤田さんとはいつも楽しんでます。まあ、そんなようなことで、小砂焼きのルーツが一人にあるということを覚えていただいて、この景観がまさに鈴木窯の景観ですね。まあ、今日先ほどご紹介された青島山地の歌群がこの辺ですので、青島山地の沢挟んだ反対側のこの山の中を発掘して、こんなような窯を掘りました。これ 1,2,3 滝口だから 1,2,3,4,5,6 室の窯なんですね。こういうものが今も笹崎さんの一族の持ち山の中に残っていました。で、ここにもともとは家が、これ平場がここにあるんですが、ここに鈴木さんの家の分家がありまして、工房だったようです。ここは子孫の方は烏山に住んでおられるんですが、もうかなり早い時期にですね、終わっています。ここが廃業になった原因というのは、釜道具元を夜野党に盗まれた。明治の終わりぐらいの頃に泥棒に材料資材全部盗まれて家はやめたんだなという、まあ、大きな道具の話が残ってますが、まあ、そういう時代だったんですね、やっぱね。で、これが発掘の時出てきたものです。で、我々考古学者が重要視しているのはこれなんですね。焼き台の系統が、大体これは職人の系統を示しています。上むすりはそれぞれのところの釉薬を使いますので、全部大体似たようなものになってしまうんですが、あとは上手下手というのはこのろくろの薄さ加減ですね。こういうもので職人の技量というのを見ることができます。まあ、これが最後の煙出しの部分のところになって、一番上で集まってきて、ここから煙突で出てくるという形になります。
でこれが発掘品です。で大宮さんの家にですねまだ物が残ってるんです。で大宮さんも焼き物はとっくの昔にやめてるんですが、こういうものが自分の家で焼いたものだということで残っているんですが、一つだけものすごく気になったのが安政2年っていう、これ白磁なんです、磁器なんです。安政2年の銘をわざわざ入れた変わったこういうお茶碗、だってこの身がみたいなものを焼いてる釜場ですよ。そこにこういうものが記念銘っていうんですが、年号入りで書いてあるんですよ。これ安政2年っていうのは小江さんで磁器焼きが成功した時のものなんです。これを斉藤栄三郎さんが粘土が磁器まで耐えられるかどうかっていうのを、もしか、まあ、かなり可能性が高い話としては大宮窯で試し焼きしてる可能性あるんです。まだ向こうの窯出来上がってませんから。だから平成だって安政元年に窯を作ったのが台風でダメになっちゃったって記録があって、安政2年に磁器焼きが成功したって書いてあるんですが、磁器焼きが成功した時の記念品を大宮さんがもらったか、試し焼きをしてうまくいったものの一つがこれなんじゃないかななんていうふうに考えています。まあ、これはどっちか分かりません。変わったなんかこの磁器の花台、花をこう花瓶を乗せる台なんですが、で水上窯にも、水上洋一さんの家にこんなもの残ってます。昔は縁の下なんかにぶん投がってたんですが、とんでもないもんだってんで、いろいろ私も言ったら、最近はどこにあるのって言ったら、ちゃんと家にしまってあるような。今度青島先生のぶらりなすからで第2回のこの間一人おやりになりましたけど、2回目はこういうの言ったら見せてくれるって話になってますんでぜひ、私も参加したいと思います。まあ、似たような上結びですよね。小江さんの焼きなんかにも似てますし、昔はみんなこういう漬物がめというか水がめ、梅干し漬けたりするような亀が漬物小屋みたいなところにはこうありましたね。あと茶壺なんていうのをよく焼いてるようです。でこれが斉藤栄三郎さんの陶像ですね。陶工斉藤栄三郎っていうんで、藤田半兵衛さんのこの、これが藤田窯、これ後ろに大正時代の工場そのままあって、こういうところに敷かれてるのが歩道レンガですね。銀座のなんていうんですか、歩道をレンガ作りにした時のレンガの残りをここに敷いてます。でこの中に、高架3年に鈴木中兵衛さんの窯にやってきたというようなことが書いてあったり、安政元年に小江さんで築業して安政2年で成功したなんていうようなことが、斉藤栄三郎さんの、これはお墓の方の墓碑の方にあります。これはここの販売所からちょっと奥行った工場のところの前にありますんで、いつでも見られますんで、こういうこうした人だったんだっていう。でうちの祖父が郷土史家だったって話を最初に申し上げましたが、うちの祖父もしぶといんで、ここにどこどこ生まれって書いてあるのを、栄三郎さんが亡くなった何ですか、除籍謄本にどう書いてあるかっていうんで、当時は除籍謄本も人身戸籍調べることができましたんで、うちの祖父は除籍謄本の住所とこの斉藤栄三郎さんのここに書いてある住所が違うと、何かそこには理由があるんだなってなことをノートに書いてありました。まあ、ですからどうもこの後で碑文を宣文した先生の名前ここに出てくるんですが、なんか本人から聞いたのかしっかり調べたわけではなくて、若干資料の中にこう違いっていうものはあるようです。まあ、あまり大きな問題になることではないんで、そういうものも残されているということで覚えておいてください。で最後なんですが、北陸浄土真宗元の関東移住ということでお話をちょうど申し上げてきたんですが、まとめとしてはですね、一番最初に申し上げましたが、北陸地方の研究者が中心になって研究していました。この研究はそうすると向こうの人たちにしてみると、出てってしまった人たちの物語だったもんですから、残った先生方といいますか、加賀藩、いわゆる前田藩の
今でいうと金沢大学とか富山大学の先生方はどっちかっていうと出てった人たちは貧しくてですね、あとは信仰心に厚くて出てった先では頑張ったんだよと、出てくる時は貧しいから出てったんだって話が多かったんです。でまとめますと、実際は家によって事情はやっぱり千差万別、みんな美しい心を持った人たちが貧しくこっちへやってきて頑張ったっていう、そういう美談だけでは終わらない、いろんな経済的な事情も研究しなきゃいけないでしょうということで、共通するのは熱い信仰心を持ってたっていうのは事実です。しかもどちらかというと浄土真宗門徒観の通根というのを原則にしてますんで、こちらに来た時にはもうすでに別の宗派の寺院もたくさんあるわけですから、なかなかその通根、結婚という中では当然交流ってことはほとんどなくてですね、浄土真宗の人たちの一向宗の人たちだけで結婚するような社会体制っていうのが明治から昭和戦後まで維持されたというようなことが言えます。で入植地に浄土真宗の寺院を、入植地の人口が増えると建てていったということも事実です。で実際は明治時代に、那須野原開拓が行われた頃、西那須野に入ってきた人たちが、まあ、近代の最後の浄土真宗の方の移住者であったということで、まあ、元藩の共同意識が高いなということを申し上げました。で最後ですね、今ゆずかみに勤めているようになりまして、資料館の前の小森梨屋さんなんかも浄土真宗の移民の方々なんです。で一人の方の話をすると、村上さんとご親戚だって話をこの間も言って梨会なんかしながら話してたんですが、あとは新井さんのところにお嫁さんにやってるとか、小島さんのところとも婿さんに小島さんち行ったんだよなんて、こっそりにも親戚あんなの話もしてるんですが、共通することはですね、純粋な農業だけやってるオタクって比率から言ったら在地でもともと農業をやってた人たちに比べるとそれじゃない、なんていうんですかね、その現金収入の得方が上手っていうか、多角経営が得意なんです。そういうオタク多いんですよ。で、あとは柚子紙の開発を見ると出田の土地をもらうんですね。もともとの栃木県っていうか、この烏山地区もそうだと思うんですが、それ以外のところもそうなんですが、関連どっちかっていうと、あんまり湿った田んぼって、湿った土地を田んぼにするっていうのは、もともとのどうも那須の農民の人たちは得意ではなかったようです。ですから、まず一等地は関連乾く田んぼですね。そういうところを在地の農民たちは占有してたようです。そこじゃないところに目をつけて、ため池を作ったり、洋排水する技術、特に暗渠排水の技術っていうのは、おそらく北陸から持ってこられた技術だと思います。それと同時に、換金作物を作るとか、現金収入を得られる業種、こういうものへの視点っていうものの、いわゆる経済関連ですね。こういうものは、やはり西日本から来た人たちなんで、関東の北関東の田舎の人たちよりは発達していたと思います。それなんで総じて、江戸時代の終わりに入植して現代までの間に農家として成功した例も多いですし、割と様々な職種のことをやってたり、この間の印旛手賀沼の方の話を調べましたらば、鯉の養殖で成功した養殖鯉の養魚場組合をみんなでやってるのも浄土真宗の移民の人たちでした。というように、なかなかこう新しいことをやるんですね。私のその最初の話ですと、まあ、生活いい生活してた佐々木家はなんでいい生活をしてたかっていうのをこの間話を聞いたら、人にお金を貸して掘り貸しをして儲けたんで、悪いお金の一番の儲け方だねなんて冗談をこう言ったんですが、まあそういうこともこうやれるわけですね。上の家は何してたんだって言ったら、それの用心棒をしてお金の取り立てをしてたのが私のひいおじいさんの仕事だったという、もっと悪いやつだなって言いながら、我が家はちょっととんでもないあれなんで、まあ3代かかってちょっと教職でですね、少し
反省をするような生活をしたんで、もうそろそろいいかなって話をしてたんですが、父親とそんな話もしておりましてですね、あとは烏山藩の中でですね、この浄土真宗移民の課題は第一期の入植組がどこに入ったかって分かんないんですよ。で、烏山町史もですね、32人入ったってことは書いたんですが、32件ですか、どこに入ったか分かってない。これ中山、近在の農村に入ったんだろうってなことで、旧烏山町の周辺のことを想定してるんですが、私は一人の中の順番を見ていくと、最初申し上げたような水上家、沢崎家、木下家なんていうのは、さっきの文献なんかに出てくる私の母方よりも1代前に入ってますんで、あの辺も想定の中に入ってくるのかな、なんていうことを考えてますんで、また古文書を皆さんお読みになる方は多いと思いますんで、そういう中で、こういうヒントになるようなものがございましたら、ぜひご教授いただければと思います。あとはまたご親戚の中でですね、何かこういうものが出てきたっていうことがありましたら、情報を寄せていただきますと、また一つ前進することができますので、ぜひご協力をよろしくお願いします。長々と大体1時間半の1時間20分、このような話をさせていただきましたが、以上で、今日の私の発表は終わらせていただきたいと思います。どうもご清聴ありがとうございました。その方々はもう在地にもうお住まいになってる方々ですから、その辺を探っていくとなると、また今度は家の歴史を調べていかないとと思いますが、私がこれ調べた限りと、あと地域のことのお話を伺って、上古寺のあたりもそうですし、あとは小田原の金沢とかのところもそうですが、やっぱりみんなどっちかっていうと、もう明治に近い方の移民が大半だと思います。はい。しっとりの養業っていうか、この陶芸というのか、のルーツをたどってみたくて、はい、笠間焼き、宍戸焼きという、宍戸焼きの磯部さんって、磯部さんですね。まさにあそこ。あそこまで行って、いろいろ、ちょっとした話を聞いた中で、はい、この焼き物のそのさらにルーツが、ペリーが日本にやってくる頃に、大砲を、太平洋岸に備えるため の、はい、江戸時代のね、その鉄を溶かすためのブロックというか、ね、とかその釜の、作る時のものの技術、それは中国の進化、中国からその、儒教、何教かな、江戸に来て水戸学ってなるんですよね、その頃に、招いてた時に、その中にその陽光寺色の技術をって言った人がついてきた、うん、そういう形の話を伺ったんですけど、で、陽光炉が中港に作ったのがあるんですよ。陽光炉が中港に、あの時ね、霞ヶ浦って言ったら、なんか水のあるところかなんか、勘違いかもしれない。水戸浜は中港で作ったんですか。で、そこでやってたということで、その後は先生が今話されたルーツになって、一人、小石の焼きにつながるところがだんだん明確になってきますが、さらにその江戸時代にまで上ると中国の方から入ってきた技術みたいなことなのかなとは思って、実は今度ジャズの話をするときに、その
比較するとすごい面白いんで、正確にじゃあ教えします、後で。あ、そうですか。それは若干間違った部分が入ってて、やっぱりあの正しく理解されてないのもあるのは、その反射炉を焼くための粘土を実は小石さんから運んだんです。それを指導したのは釜石の南部藩の釜石の大島高藤っていう人が指導してて、その人がじゃあその技術を何で学んだかっていうのが問題で、その時にもともと天候怪物っていう、そのなんていうんですか、あれは宋の時代のそういう製鉄炉の作り方の知識っていうのが、いわゆる中国の学問として日本には古くから入ってたのと同時に、実は禁書とされてたヨーロッパの技術のやつが長崎に入ってきたものをもうみんな知ってて、でそれに基づいて設計図はないのですから、その絵を見て作ったっていうのが、例えば鍋島であったり、あのそういうものの一つなんで、水戸藩の古くはだから溶鉱炉を作る、これは反射炉って言い方をするんですよ。高熱の熱が反射して下に置いた鉄鉱石が溶けていくような、だから鉄を溶かす前に何ていうんですか、レンガが溶けちゃったんでダメなんで、だから耐火度の高いレンガを焼くっていうのは普通の土じゃダメなんです。これはあの潮汐が、あ、すみません、詳しいと思うんですけど、栃木県では寺山土っていう、あれは何ですか、あれは潮汐のノジュールかなんかの風化の町で、なんかそれとか、あの加工前のバイロン部になってる街路の土って言ってる小石様のあの土が耐火度が高いんですよ。それなんで始まったんで、でその烈鉱が、水戸の烈鉱が小石様で養業をそういうふうなことでやろうとした時に人形がないんで、私たちのいわゆる水戸様にはお世話になってんで、自分たちも殖産工業に力を入れようっていうんで、庄屋たちがああいう焼き物を作って、だから藩外に売ってお金にしようっていうようなことが始まったのがちょうど安政の時だったんです。だから技術系はその仙台、あの南部藩に教わったルートの方が何だったのかっていうのを研究してる人たちいますんで、あ、そこはしっかり読んでください。その磯部さんの後ついてね、歴史をついた人からの口頭での話なので、はい、磯部さんは私もきっと同じ人のところ行ってると思うんで、あそこでかまどなんかもやっぱりあの北陸系のやつなんかも作ってるんです。まあ、ああいうところと交流できて面白いんじゃないですか。あの磯部さんから言えば、あの大本みたいで、獅子戸焼きっていうのを、はいはい、笠間焼きになっちゃったの。獅子戸焼きと、獅子戸焼きの函館焼きと笠間焼きを3つ統括しちゃって、笠間焼きと統括しちゃったんで、今笠間焼きって言ってるけど、獅子戸焼きなんですということで、ね、はい、すみませんでした。ちょっと余計な話で、はい、ですが、焼き物の歴史も、栃木県もいっぱいありますので。じゃあ、このようなところでよろしいですか。じゃあ、今日は、以上で終わりにしたいと思います。あと、次回ですね、土屋さんのジャズを楽しむのはご連絡なんですが、10月の19日という予定になってたんですが、土屋さんのご都合で、27日に変更になります。次回は、10月の27日の日曜日なもんですから、あのこの資料をお持ち帰りになって、次回ご参加される方は日にちを間違えないようにしてください。広報関係は19のままになってますので。どうもすみません、あの土屋ですけれども、来日担当させていただきたいと思います。あの、日にちがですね、土曜日じゃなくて日曜日にした理由が、土曜日は北朝鮮の方で演奏を頼まれてまして、こう7年の間ですね、どうしてもそちらを優先させざるを得なくて、そちらの方に行くことになりまして、そこへ実現しまして日曜日にしたので、すみません、よろしくお願いいたします。嬉しいですね。ぜひあの、まあ、その一緒に行くとジャズがどういうふうに大事しながら話を進めるのかな、演奏もいたします。
はい。